私 の, あの父親があの映画館の支配人をやってまして、あの2つの映画館やって、あの東映系の日本の映画と、あともう一つが洋画の映画館をやってたんですけど、で洋画の方を割と小さい頃からこうなんか遊び場みたいに使ってたんですよ。でそれでこう、まあ、いつもなんか見てるような状態。決定的なのはそのメイド USA カタログが出てきて、で、まあ、リアルなアメリカのファッションが出てきたじゃないですか。もう中学1年の時にそのメンズクラブを見て、で結構真剣に野球少年だったんですよ高校入る時にはもう洋服の仕事をしたいと思ってたんで、もう野球部も断って坊主になるのが嫌で、まず最初あの、まあ、ネペンデス始めた時のお店自体があの頃何しろこう、家賃が高くてですね、ちょうどバブルが終わるぐらいなんですけども、原宿の、まあ、今 の, あのランチキさんあるところでやったんですけど、あの頃周り全く何もないし、でもあれでも相当高かったんですけど、でもあそこだからもうどうせあの目指してきてもらうしかないっていうので、もう2階を店にしたりとかしてやったんで、なんか余計ちょっとこう入りにくい感じはあったのと思いますけどね。もう最初それだったんで、なんか逆にもうそれで自信つけちゃって、あ逆になんかそういう方が、まあ、本当に物を目指してきてくれるって言いますかね。お店ありきでやっぱセレクトショップなんがやっぱり自分が一番好きなことで、やっぱ最初はまあいろいろ海外から物を集めたりしてやってたんですけど、まあ、だんだんこうそういう海外に買い付けに行く方も増えてきたりとかして、まあ、直接やるような方も増えてきたので、そうするとなかなかあのインポート物だけでは難しくなってきて、まあ、一番は感覚だと思いますけど、やっぱセンスなんでしょうけど、どんどん増やしていくっていうこともないですけど、まあ、あの先ほど言いましたけど、基本的にセレクトショップの目線なんですね。でやっぱ海外のブランドを見つけてっていうのも本当に難しくなってきたりとか、じゃあ海外でなんかそういう人を育てるっていうのがなかなか難しいだったらっていうんで、まあ、自分のところでブランド、まあ、こんなになんかとは思ってないですけど、そういう方が好まれるのはちょっとなんか分かるし、割となんかすごいなんかそれはそれで嬉しいですね。ちょっとさっきから言ってますけど、ちょっとひねったりとか、なんですかね、意外に地味だけど目立ったりするものもあったりするので、でもまあどっちかというと全部趣味的なんですよね、なんか、うん、やっぱ好きなことですかね。Thank you.